の It's okay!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  66歳の皆さん聞いてますか？ TSJ の It's okay! It's okay! はい、ムルー It's okay!しんちゃんです。のちゃんです。オーディです。はい、よろしくお願いします。お願いします。どうしたんだ僕らは。塚山雅音です。ねえ、やってきましたね。やってきましたね。6月も入ってね。2週目。1週目。まだ1週目か。1週目ですね。まだ一発目か。一発目ですよ。6号でございます。はい、頑張っていきましょうね。はい。梅雨ってなんかそろそろ終わるとか言われてるけど、どんな思います皆さん個人的に。いやでもやっぱり終わりそうですよね、うん、なんかめっちゃ降る日もあればめっちゃ晴れる日もあるじゃないですか。だからこの時に終わりそうしたって車洗おうかなとか分かる、靴洗って干そうかなとか。でもまた分かる、また苦しいリトマンハーリーの中に、うん、この全方向に鐘を流す、そうここなんかね、あれをやったらもう梅雨が来るって言われてますよね。サンティンもうんとけやってニュース見ながら思って外見たら晴れてるのがほんまや、うん、お長い伝統をね、やっぱりやめてはいけませんよ、はい、はい、じゃあ今日晴れていることを願って頑張っていきましょう、はい、いきましょうか。はいよ、 TSJ の It's OK 始まるよ。It's okay. 67歳の皆さん聞いてますか？ TSJ の It's okay. It's okay. It's okay. ムル。It's okay.しんちゃんやってまーす。なっちゃんやってます。オーディやってます。はい、よろしくお願いします。お願いします、はい、さあ、はい、このコーナーは、はい、このコーナーはですね、夏子の一つかしねというコーナーで、リスナーの皆さんやお二人からお題をもらって夏子が曲を作るコーナーでございます。夏子が作るって、いいですね。そうなんです。そうです。いやー、もうありがたいことにですね、うん、もう118曲目のテーマということで、すごい、はい、先週にね引き続き、プルプルゼリーいちご味さんからお題をいただいてまして、うん、リゾートホテルでの朝ごはんっていうお題を、うん、から曲を作ったんですね、はいはい、でかっこボソボソ系っていうことで作って、先週あの2コーラス作ったんですよ。だけどこの曲、まあ、2分半ぐらいしかなかったんで、はい、もうちょっとなんか後半いけそうな気がする。もうちょっとやってちゃんとフルコーラスにしたいなと思ったんですよ、うん、はい、で頑張って夏子作ってきました。お素晴らしい。そうなんだ、うん、そうなんです。すごいね、うん、ただね一個だけ言い訳させてほしい、うん、フルコーラス作ったはずなんですよ私、うんうん、だけどね、うん、1番から歌うとね、うん、最後のサビがねどうしてもメロディーが出てこないんですよ、うんうん、だから諦めて、2番から歌い始めてますなるほど2番から2番から歌ってます。長くなると容量が足りなくなってきてどんどん消去されていってるみたいな感じなのかみたいな感じなのか、うん、あとその最後のちょっとサビ前に、うん、あの別メロっぽい感じのやつを入れちゃってるんですよ、うん、自分で、うんうん、ハードル上げて入れちゃってて、でそのメロディーがこう1番にもで2番にも出てこないメロディーだから、うん、そこを歌ったら引っ張られて、引っ張られて最後のサビが、うん、どっちのメロディーだったかなってなっちゃったんですよ。なるほど、はい、そのさ別のやつのになるときやるさ、はいはい、あれはなんていうの、別メロ、まあ、別メロ通称 D メロと呼ばれますね。 D メロか、はい、よくね、A, B, A メロって A、B ってきて、うん、なんか違う、 C がサビで、違うなんかそこ C がサビ、そうそう C がサビ でラップみたいなのがあって、俺言ったのに急遽俺なんてまたまた A メ、2番になって A メロとか、うんうんうん、あそういうことか、 D メロか、あれは D メロと呼ばれてます。あれは D メロはもうこれは作る時にはあれなの、パターンなの、いや、あ、まあ、一つのパターンではあるんですけど、うんうんうん、まあ、絶対入れなきゃいけないとかっていうあれもないし、っていうあれはないです。そうないけど、はい、なんかやっぱそういうのが多いよな、やっぱ入れたくなるんですよ、ね、なれ、あ、そっか、そうですね、同じのでマンネリじゃないけど、はい、うん、飽きないように、飽きないように、ちょっとスパイスを入れたくなるんですよ。そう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 、そん中にさ、なんか途中でそうなんですよ、急遽曲調変わって急にここだけラップで言い始めたとか、なんかそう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 、うんうん、だけどあの覚えきれないんですよ、ね、
そっか。ABC で、ABC、ABC でいけばもう2番まで終わるのに。そうなんですよ。ABC、D、ABC ってやるからっていう。やると、もう、うん、どのメロディーだったかなってちょっとなって。D で飛んじゃったんだ。D で1回飛んで。D ってなんだ。D って。マジで。なので、とりあえず2番から最後まで聞いていただいて、うん、で、頑張って次週、ちゃんとフルコーラスで。練習してやっていきたいなと思ってるんで、はい、一回聞いてもらっていいですか、はい、うん、はい、では、プルプルゼリーいちご味さんからいただいたお題でリゾートホテルでの朝ごはんボソボソ系です。どうぞ。目覚める君はひときわ美しい朝日とともにまぶたが開く静かな部屋に届く波の音が心地よいリズムを刻んでいる。新しい日がまた始まるね。おはようのキスとハグをしよう。日差しが降り注ぐ照らす席で今日一日の過ごし方を話そう。お出かけ前の自宅に追われつつ二人で選ぶ服や靴が日常の愛を映し出す。ささやかな幸せを味わいながら共に歩む日々を思います。鍵を取り扉を閉める君の姿またねと一言微笑んでいる。またいつか二人で来ようね。またねまたね。108号室に泊まってなんならだ朝日を共に見よう。はい、ボソボソだ、うん、どうでした。いや、いい感じで、いい感じだよ。今回風呂場感強くなかったですか。いやいや、だからまだ リゾートにいるようなまだ寝心地というか、そうですね、リゾートはだいたい声響きますもんね、うん、そう、あ、そっかそっか、うん、空間的にね、そう、子供の声とかあんまりしないさ、あ、確かに、だからなんか大人のなんか、あ、いいですね、アダルティーな、アダルティーな、なんか静かというか、うん、なんかこう目覚まし時計とか人によって起こされてない感じがしますね、うん、うん、自分でいいタイミングで目が覚めたような、はいはい、やっぱ朝日でね、うん、こうカーテンからこぼれる、はいはいはい、あ、いいですね、うん、あんなので起きたことある、はい、あんなので本当にその中もそのドラマみたいな、ドラマみたいな、なんか、あ、でもありますあります。お、やっぱホテルとかでは、うん、なんかお家では感じない朝の光を感じますね、うん、感じない感じないんだろ、小木はシティホテルのなリゾートってするんだよな、感じない、感じないことがこの日が朝の光でお家では感じない、そうだんだんだだそうだ、俺がいた方もそういうことだなってましたもんね、今なってましたお家ではすごい、さすが聞き漏らさないですね、なんじゃないよ、そういうことだよ何言ってんだろうお前意外といけんだろ、いや、もう本当それぐらいね、朝日はいいよって話朝日はいいんでね、はい、ということで、はい、今回最後のね、うん、サビでね、やっとね
この、まあ、以上設定ではカップルが泊まってるっていう設定で、うん、彼が朝ごはんを作って彼女が後から起きてくるみたいな、うん、その匂いにつられてね、はいはいはい、っていう設定なんですけど、うん、最後に私何丸何号室に泊まったって言ってるんですよ。そう言ってた、聞こえました、聞いてて、はい、2人が泊まった部屋 の号室は何でしょうか、はい、オーディ、はい、僕は分かりました、多分当たってると思います。きっと聞いてた気がする、あ、俺聞いてました、ちゃんと聞いてました、はい、はい、どうぞ。あれでしょ、だから、うん、725号でしょ夏子でしょ、夏子なんだ、1個待ってない、1個待ってない、1個待ってない、僕は1108みたいに聞こえた、惜しい、108か、あ、108です、108号室って言ったんですよ。せっかくリゾート行ったのに1回な、1回、そう、そう俺も思ったわけだから、いや1180あるんでいいじゃん、1回は大体フロントでなんかな、うん、ないと思う、違うんですよ、うん、もう高台だから、うん、1回でももうすごい綺麗なところなんです、角部屋で、そうそうそう、これは煩悩とかってこと、煩悩108回、あ、ちょっとそういうの考えてなかった何よ、じゃあなんだわ、じゃあ除夜の鐘とか108回って言ったら、本当だ、うん、ちょっと意識してなかったんですけど、うん、そういうことにしといていいですか、うん、その方がなんかいいんじゃない、なんか煩悩を全部忘れるんだけど本当だ、自然と108号室にいたみたい なんかでもやっぱ自然と108って出たってことは私 の、うん、潜在意識の中にそれがあったんだと思うんですよ、うん、だからそういうことにしてもらっていいですか、そうじゃあそういうことでいいですか、皆さん聞かなかったことにしてもらっていいですか、すいません、うん、ということで今回はちょっと2番からね最後までやったんですけど、うん、ジェシーを頑張って1番から歌えるようにしてちゃんとフルコーラスとして持ってこれるように頑張りますんで、うんうん、はい、楽しみです、よろしくでございます、はい、ちょうど良い時間です、では、はい、1曲お願いしていいですか、行きましょう、まだ梅雨かもしれないこの曲聴いてください、夏子でレイン、率8%
TSJ の It's OK。 68歳の皆さん聞いておりますか？ TSJ の It's OK。 It's OK ですか？ It's OK ですよ。 It's OK ですよ。はい、モル It's OK。 しんちゃんです。しんちゃんですよ。なっちゃんですよ。おじですよ。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日のお悩みはですね、感じするな。確かに京都港区のでもそういうコーナーあっても良さそうですね。そうですか。お悩みコーナー、お悩み答え切れますか？いや、もうなっちゃん先生が答えてくれて、あの答えはしないんですよ、聞くだけ。聞いて紹介して、よっしゃ頑張ってっていう。女性みたいな感じ、もう聞いてあげたらすっきりするみたいな。あ、でもそういうこともあるじゃないですか、はいはいはい、聞いてもらえるだけで、うん、言ってもらえるだけで、うん、だからそういうコーナー あってもいいかなと思って。やっぱ正解は一つじゃないんで。確かにな、はい、それはそうですね。だから聞くだけやります。お悩みがある人は一つの正解はあるけどな、確かにな、裏を見るとな、そういっぱい枝分かれしてると思うんで、うん、だから、うん、お悩みがある方、うん、募集中です。あ、そっか。例えば人のものを取ってはいけないっていう正解があるさ。はい、これはもう泥棒さでしょ。そうです ねだけど、うん、その裏を聞くとなんで取ってしまったかみたいなのあるかもしれない、ね、だって先祖代々のものをもしかしたら先に盗まれてた可能性ありますしね。それを取り戻しただけな可能性もありますしね。そうそうそう、だけど世間的にはみたいなね。そうそうそう、よくよくはみたいな。でも解決はできないですよ、皆さん。もちろん、もちろん。ゆたしくです。でも俺別のラジオでそういうコーナーやってるから、なっちゃん答えてもらっていいか？あ、お悩みとか。あ、もちろん、もちろん、あの答えは出せないんだけど、ね、はい、うん、だけど私のその時に感じたことを、うん、あの思いのまま吐き出します。はい。じゃあ何ですか？夏子の部屋。夏子の部屋。夏子の、あ、夏子の部屋いいですね。いいですね、夏子の部屋。え、ようこそ。で声もちょっと変えてよ。あ、そうです。今日はどんなお悩みが来たの？そっち。今ちょっとセクシー系で行くのかなと思った。あ、じゃあなっちゃんイメージとしてどんなんですか？え、今日はナツコの部屋ようこそ。いや、いいでしょ。全然セクシーじゃない。なっちゃんのお悩みあるんですか？なっちゃんのセクシーとしてどんな、ナツコの。ナツコの。いや、みたいな感じですね。今エコーかかりました？今日、なっちゃんのズボンが白黒だから、なんかミル姉さんみたいな。昔のミル姉さん。本当だ。本当だ。発音によっては、夏子のヘアみたいなやつが、もう大変だから。一本ずつあげるわね。とか、いえいえいえ。ダメ。なくなっちゃう。そうですね。はい。ということで、大事なこと言い忘れてましたね。そうなんですよ。そうですね。ちょっと引っ張ってね。ちょっと時間潰してしまいました。はい。じゃあ、まずはですね、いろんなスポンサーにね、お世話になっておりますね、はい、そのおかげでラジオもできております。はい、はい、じゃあまずはこちら、事故車は絶対売りません、与那原自動車さん、ありがとうございます。今空いてます、ユニオンさん、ありがとうございます。日常を取り戻すために消毒のご用命は新涼クリーンパートナーズさん、ありがとうございます。地域と環境とともに未来を歩む株式会社沖広産業さん、ありがとうございます。採用集客にお困りなら SNS 運用代行リボーンにお任せ、株式会社グローバルイノベーションさん、ありがとうございます。社熱の第一、大地建設さん、ありがとうございます。そしてリスナーの皆さん、ありがとうございます。ではでは、お得な情報をねお伝えしましょう。はい、はい、ユニオンからのお知らせでございます。はい、年中無休24時間営業でおなじみフレッシュプラザユニオンのお買い得情報をお伝えするコーナー、今空いてます、ユニオンスタートですね。さあ、おかげさまでユニオンアプリダウンロード数が15万人を突破いたしました。アプリではチラシの情報や自分がよくお買い物をするユニオン店舗の最新情報も盛りだくさん、うん、この機会にユニオンアプリをダウンロードしてユニオンで楽しくお買い物をしましょう。さあ、ユニオンでは200名様に当たるダイヤモンドフェアも開催中です。対象商品を買って応募すると抽選でユニオン賞として2000円分のユニオン商品券が120名様に、ダイヤモンド賞に県内ホテルランチ券が20組様に、生活応援賞としてホームベーカリー、フードプロセッサー、卓上 IH 調理器、医療スチーマーのいずれかが10名様に、さらに石垣島三崎牛独占焼肉セットが20名様に当たります。詳しくは店頭の案内をご覧になりご応募ください。はい、さあ、それでは来る土曜日ですね、厳選土曜日のお買い得情報です。白菜2分の1カット税抜き97円、チューリップベーコンランチ 250g が197円、九州乳業緑牛乳 1000ml が268円、サランラップ 30cm×50m が398円、
円、うん、IC スパーク無糖 500ml レモン 490ml1 本69円、うん、1ケース24本入りで1656円とお買い得です、うん、続いて、日曜日朝8時から夜12時までの日曜スペシャルもお楽しみに、うん、キャベツが1玉税抜き137円、沖縄ホームル減塩スパム 340g が297円、うん、ビヒダスヨーグルトプレーン脂肪ゼロ各 400g 158円、うん、不織布マスク50枚入りが358円、うん、デスカラ3品茶 600ml 54円、1ケース20本入りでも1080円と安いですね、うん、さらにさらにアイスクリームが表示価格よりレジにて全品 30% 引きとお買い得でございます。その他盛りだくさんの日替わり商品もご用意してお待ちしております。今空いてますユニオン、今週はこの辺で、また来週です。また来週。はい、ありがとうございます。はい、以前ちょっとユニオンさんの、はい、ちょっとまた店内ナレーションみたいのをね、うん、あの撮ったんですよ、はい、であのオッティも参加してもらって、うん、なんかちょっとあの面白おかしくというか、流れる日も、まあ、いつからかっていうの正式にね決まってないんですけど、もしかしたら流れてるかもしれんしね。そうですね、店内、店内でなんか店内でどのコーナーとかあるんですか。そう、それもちょっとお楽しみにしていただきたいんですけれども、楽しみ。なんかこう買い物しながらね、あれ、あ、ここじゃんとかね、これオッティの声じゃないかなとか、しんちゃんの声じゃないかなとかってあったらね。そうですね、ちょっとね、聞いた人はまた送ってください。楽しんでください。お願いします。楽しみ。さあ、ここからは夏子の常識どこにあるということで、なっちゃんへの問題たくさん届いております。まずこちらからいきましょう、はい、クイズ上位若い宮、上位若い宮、こちらですね、ともぶんさんですね、いつもの。ありがとうございます。上位若い宮こちら、おい、その美味しん坊を見て、美味しん坊を見て、はい、見ていて、うんうん、思わず泣いてしまった回のタイトルは何？いや、上位若い宮。若い宮、上位ですよね。そもそもちゃんと見てないとわからないし、タイトルってなかなか覚えなくないですか？美味しん坊ってあの料理のやつってことですよね。はい、料理の漫画ですよね。うんうんうん、はい、昔からあるあの。あるよね。そもそもがタイトルがわからんさ。そうですね。そのね、その和ごとのタイトルなんてなかなか覚えないですからね。覚えない。答えはシーズン1第38回目母なるリンゴ上位若い宮。やばいよマジで。母なるリンゴ。うん、リンゴがじゃ。母なるリンゴ。リンゴがなんかその時主役でなんか料理作ったんかな。でしょうね。ってことかな。はい、面白い。じゃあ次行きましょう、はい、こちら、しんちゃんとジリのシャバドゥーンさんからいただきました。ありがとう。ではこれから、あ、早速ですが第93回あらすじクイズ。ではこれからある物語の内容を超簡単に言います。なんて物語か当ててください、うん、はい、こちらなっちゃん用いきますね、はい、大きい動物がアメリカに行ってデイジーなる話。はあ、分かっちゃった。待ってよ、はい、待ってよ、はい、出ました、キングコング。おい、正解。すごい。すごいでしょ。やば。あの最近ね、映画見たのよ。あ、見た。見に行ったっけ？見に行ったわけよ。あの子供たちと一緒に。へえ。ああ、じゃあデートも良かった。あ、よかった。うん。だからちょうどね、ああ、すごいなーって思ってたわけよ。おーおー。キングコングを見に行った。キングコングとゴジラ。ゴジラが戦う。ゴジラマイナス 1.0 みたいなやつ、ね。はい。うん、あれとはまた違うんですよ。うん、なんかあ、別で。キングコングさんと。ゴジラさんが対決するというよりはちょっと共闘するに近いのかな、うん、どっちかって。私も VS と思ったんですよ、うん、この2人が戦うと思ったらちょっと違ってて、また別の敵がいて、そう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 、めっちゃ面白い。ぜひ見て、まだやってたら。わかりました、うん、ありがとう、はい、当たりました。じゃあ次行きましょう、こちらラジオネームみーちゃんさんからいただきました。ありがとう。今週も沖縄物知りクイズ勉強していきましょう。その前に、はい、先週のクイズの答え、はい、膝側ではなく、うん、裏打ちでしたね、ごめんなさい。あ、やっぱり裏打ちだったんだ、はい、一番なんだ、長い長い川、長い川は裏打ち、はいはい、石垣島沖縄でって、ね、言ってたからね。だから離島も含むからね。なるほど、はい、なるほど。県内でだったらね、膝側だったってことね。はははは、沖縄は本島内でみたいな、はい、ありがとう、うん、今週の問題こちら、石垣市に、うん、石垣市にはいくつの有人島があるでしょうか、うん、3択です。A1、B5、C9。159? どっちか、うん、はい、石垣島には。石垣市にはいくつの有人島があるでしょうか、石垣市には。うん、
石垣島の石垣市ってこと？はい。石垣島の石垣市には、うん、9はちょっと多すぎる。しかも友人と人が住んでるよってところよね。はいはい、そういうことです。だからでも1よりは上な気がするから、はい、間を取って決まりました。うん、5！ 僕は1だと思います。はい。それでは正解はこちらです。石垣市の有人島は石垣島だけ。竹富島や小浜島は竹富町の島。無人島は13あります。ということで、正解は1。石垣市だから、ね。はい。黒島とか竹富町の黒島とか。そうなんですね。そうなんだ。読んでもね。はい。竹富町なんで、もうややこしい。ややこしいや。1ね。ナイス問題でございます。はい。それでは次行きましょう。こちら。ラジオネームバックメンバーさんからいただきました。ありがとう。お邪魔しますます。うまい。今週も親父は解けるけど子供はなかなか解けないダジャレクイズ。じゃじゃん。会話文がダジャレで成り立つように丸の中に言葉を入れてください。はい、A さん、うん、先日の寒波の影響で北海道では寒さが滞るみたいだね。 B さん、流氷の上に〇〇〇〇ぐらい寒かったりして、流氷の上に、うん、A さん、先日の寒波の影響で北海道では寒さが滞るみたいだね。 B さん、流氷の上に〇〇〇〇ぐらい寒かったりして、流氷の上に、うん、ただ凍るぐらい寒かったりして、おうおうおう、ただ滞るですね。ああ、流氷の上に、うん、トドが凍るみたいに、正解やった。はい。そういうことです。すごい。もうなっちゃう。本来なら正解なんですが、この問題、私が読んでいるので、はい、オドコールぐらいが正解ですね。なので、ううなっちゃう。不正解ですね。うん、結果不正解なの、うん、ちょっと待ってよ、オドさん。はい。辛い。で、まあ以上なんですけど、はい、フリーメールで、プルプルゼリーイチゴ味さんから、未来の私のお友達の皆さん、こんばんは。こんばんは。今夜も番組楽しかったよというね、先週。あ、もう聞いた体なんだ。はい、で、鬼のメール送ってくださいってお願いしたんですけど、はい、鬼探しておくねっていうことですね。あ、なるほど。メール来ております。鬼探しておくねのメールが来たと。うんうん、ああ、素敵だね。ああ、そうか。あの、いい鬼もでもいいんですよ。いっぱいね、探してください。おうおう、もういい鬼の方が本当はいいんですよね。確かに。本当そう。ね、あの帰り道で財布拾って届けたら俺言われましたとかな、ね、もうすごい素敵なお兄さんなんで、うん、そういうことを言っていただければありがたいです。お願いします、うん、はい、ということで、いや今日もね、うん、夏っ子の脳がいい感じにシワシワになりました、うんうん、当たったし、そうちょっと当たったな、そうそう、ね、うん、ちょうど時間があと1分8秒あるんで、はい、あ108号室、あ108号室ですね、なっちゃんに何かあいく、あの EU 加盟国の 国を3カ国答えてください。ちょっと待って、 EU って何？もう教えない、あ待って、 EU 加盟国の何、うん、もう一回、だからこの団体っていうかこのチームみたいなのがあるわけさ、はい、加盟国、まあ、ヨーロッパ連合です、ヨーロッパ連合、うん、を何個加盟国3つ3つ、3カ国、アメリカ、イギリス、うんうんうん、サウジアラビア、うん、はい、全部違います。え、アメリカ違う、違うね、まずイタリア、アメリカ、ヨーロッパじゃないね。イタリア入ってんだよ、うん、ロマーシア。ロマーシア。人じゃない。最近結婚したやつじゃないか、あの。人の名前やに、ね、ロマーシア。かもね。もう最初の。アグブルの方じゃない。どこだ、インドネシア。じゃ入ってないです。オーストラリア。入ってないです。何が入ってるの？じゃあなんで、うん、読谷と。ゼミや。もう時間いっぱいでございます。はい、じゃあ一曲聴いてください。部品でレゲトン。わおわおわお。
を切らしてもっとこぼしてもっと激しくずっと君のハート視線はギュッと僕だけのものさデジなスパイシーソルト近づけるよ二人の距離引き寄せるよ燃え上がるさこの歌さえあればレゲートン逃れきれないこの愛のバーベキューソングレゲートンアイロンプレートで焼き上がれアイレゲートンウォーウォーウォー誰にも止めることなどできない香りエキサイティング二人を引き寄せたあの月の光はファンタスティック息を切らしてもっとこぼしてもっと激しくずっと君のハート視線はギュッと僕だけのものさデジなスパイシーソルト近づけるよ二人の距離引き寄せるよ燃え上がるさこの歌さえあればレゲートン逃れきれないこの愛のバーベキューソングレゲートンアイロンプレートで焼き上がれチラが耳が明治シビロスタンキレワアンダー首尻メビサチマグソーキトントロハナバカチラが耳が明治シビロスタンキレワアンダー首尻メビサチマグソーキクーヤンレゲートンウォーアミゴウォーウォーTSJ の It's OK 69歳の皆さん聞いてますか TSJ の It's OK It's OK はいモル It's OK しんちゃんやってますちゃんやってますオッディやってますさてオッディこのコーナーははい鬼のコーナーでございまして鬼鬼鬼皆様の嬉しい鬼怒りの鬼から喜びの鬼までそして悲しみの鬼まで叫んでいこうというコーナーでございましてね、はい、叫んでいこう、うん、はい今回もメール届いておりますので、はい、こちらから紹介したいと思います、はいこちらしんちゃんとジリーのシャバドゥーンさんからいただきましたアンダース皆さんのスマホに迷惑メールって届きますかデジクル、うん、俺さ、うん、内地の電力会社から電気代が払われてないってメールが内地の電力会社何回か届いているわけ俺は生まれて53年ずっと那覇に住んでるわけさそこ旅行とか出張では何回か行ったことあるけど、うん、それがたまってまとめて電気代払うのかな鬼あとさこの間届いたメール迷惑メールしに文字が小さかったわけしんちゃん、うん、俺らの年齢のおじさんに読めるかやっていうくらい小さい文字だったわけさ、本当
あれただの嫌がらせだったのかな、うん、鬼ということですね。え、そんなだってこっちの設定であれじゃないですか、文字の大きさってあるんじゃないですか。相手も設定した、あ、できるのかな、の大きくなってるのあるもんな。あ、なるほど、うん、あ、確かにちっちゃいのもありますね。あります、うん、でもそんな極端にはなくなくない、なくなくないどっちなんだい、うん、あのすごい細かくこう、もう俺もあの紙でもらう派だから、うん、細かく書かれて本当に見えなくなったりする。打ち合わせもなんか夕方でな、やばいな。わかります。なんか俺とってメガネに戦ってるわけよ。あ、メガネかけようか、あれ、いや、かけたら多分もう終わっちゃう、なんていうの、終わっちゃう、終わっちゃうというか忘れるとか。あ、もう絶対もうね、うん、かけた時の初めての運転とかどれだけ怖いかとか、多分なんか、あ、そうですよね、なんだろうな、これ信用していいのかみたいなとか、わ、はい、かります。なっちゃんメガネ、ちなみに、あ、いや、まだメガネではないんですけど、うん、やっぱ確かに披露宴の司会とかする時、うん、あの後半あの花束贈呈の時とか暗くなるじゃないですか、はいはい、会場、うん、だけど手元は明るいじゃないですか、うん、でもあの暗いと明るいのを調整するのが結構大変なんですよ。おー、マジ？で、そっからまたちょっと明るくなったら、あ、いいよ、いいよ。見えないってなる。わかる、飛んだりする。そう、ちょっと飛んで、頑張ってこう、目をこらえて、なんていうの、こさえて、なんていうんですか、これの。こさえる、目をこさえるっては言わないと思うけど、目をなんだろう、うん。ね、言いたいのはわかります。こらえて、こらえてじゃなくて。そうそう、頑張って。見えるんですけど。オーディ大丈夫？いや、もう僕も最近やっぱ40超えてから来るようになって、うん、最近30メートル先に友達家族がいたのに全然見えてなかった。30メートル、はい、鬼、鬼ですよね。鬼でございます。もうちょっとぼやけてて、え、夜だったからとかじゃなくて、うん、もう店内だったから明るかったこと、あーはー、あー、やばいな。いつもだったら見えてる距離が、うん、あれ、うん、一応人はいるなっていうのは分かってるけど、あっちは手を振ってるわけ、はい、怖い怖い怖いだけど全然ピントが合わなくてから、あれ誰みたいな。あ、俺あれもしょっちゅうあるけど、ね、皆さんもどうですか、車とかで、うん、もうそれ違う時とかテープとかやられても見ても分からん時ある。あ、全然あります。あるよね、あります。あの窓の感じで誰か見えない時もあるし、いや、もうマスクやって手振られてる時とかも今あの僕らの前ではジェスチャーなんで、うん、話伝わってるんですけど、今ラジオの向こう側の人手ピューってやられた手をピューってどういうことってみんな思ってくる。手振られてもうんってなったり、マスクしたりでも全然わからんかったですね。わかんないです。せめてマスクは一応あの下にねずらすとかやってもらえたらいいんですけど、うん、一度この顔見せて、うん、まあ、あの夏子ですよ、そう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 、ね、そうやっていただけたらいいんですけど、それでもやっぱ分かんない時あるんで、うん、いや、本当、一応あたいは一回自分の後ろ一回見ます、うん、私の後ろの誰かかなって一回確認するんですよ。でも車乗ってる時後ろ見たら怖いさね、もうそれ。ああ、そうですね、危ない、ちょっとやってないよ、あとやってないよ、やってないよ気をつけましょう、もうそればっかりです。気をつけよう、いろんな方すいません、お許しください、ね、だからたまに気づけなかったらごめんなさいね。そうね、鬼と思わんでくださいね、年と思ってください、虫と思って、年と思って、はい、はい、さあ、なんか鬼なことありましたか、はい、あ、最近あのちょうどあの月曜日に澤、うん、さんと一緒にちょっと、うん、元部のね美ら海水族館に行ったんですよ、 あれ撮影で、うんうん、久々にやったり美ら海行ったんですけど、うんうん、やっぱ最高っすねっていう感動の鬼でしたね、はいはいはい、はい、であと そうね、人がその、うん、少なくなってからも撮影しないといけないからどんどん静かになっていくから、そうそうそう、またそれも雰囲気あってな、なかなか体験できないし、貸し切り状態みたいな感じで、はい、そうそう、まあ、そうそうそう、だからスタッフはいっぱいいたけど、うん、でお客さんが「いや、なんとかだなんとかだ」とか外国の言葉とかも聞こえてこないから、うん、最初は聞こえたんだけど、うん、だんだん静かになっていくから、うん、ね、体感時間不思議な体験、嬉しい体験で、あとあの県外からの方もいて、あのディレクターの方がいて、はいはい、でその方も内地でこうなんていうんですか、水族館よく行くらしいんですよ、うん、だけど内地の水族館はやっぱりあのこの水槽の間に絶対ポールとか柱とかがあるらしくて、うん、はいはいはい、あんなジンベエザメが見える大きいスクリーンみたいな、はいはい、あんなのって、ま、見たことがないからすごいって言ってて、うんうん、おー、だからやっぱね、県外の方が見て感動するのはやっぱそれあるんだなと思って、いや、もうほぼ沖縄に来たお客さんが観光客の方は行ったことがあるっていう、すごいリピート率だからね、はい、うん、あれは癒されますね、うん、4時間ぐらい座ってる人もいるってよ、中には、うん、なんかそういう空間もあるじゃないですか、ちょっとゆっくりなんか座れるなんか、うん、喫茶店みたいな、そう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 、
いや最高な体験でした。いいですね。外出た時に晴れててからさ、夕日が家島にかかっていくわけ。そう、めっちゃいいじゃないですか。デージ綺麗だったな。いやあれちょっと奇跡ぐらいでしたよね、うん、その前まで雨だったからな。うもう撮影どうしようみたいな感じだったけどね、見事に晴れ男晴れ女の方がいっぱいいたんだなと思って、はい、そしたら写真を思い出に撮ったんですよ、うん、そしたらなぜか全部の写真この何ていうんですか、夕日からビームが出てるような写真になってるんですよ、うん、そうそうそう、それもなんか綺麗なんで SNS 見てくださいね。エッチに上げておりますね。上げてますよ。よろしくです。鬼でございました。いい鬼でしたね。いい鬼でしたね、はい、はい、で大変な鬼はありました。なんか大変あ鬼ある鬼ですか、うん、それがですね、はい、先週僕3つぐらい行ってたんですけど、はい、今週全然なくて。ああ、じゃあ、鬼が、うん、そんなことがなかったんですよね、この週間。じゃあ、その時の帰りに、はい、俺たち1時に入って、はい、テレビ局に、はい、弁当を食べながら2時出発と。うん、で、それでいて、まあ、お腹も、まあ、満たしながら、その行ったんですけど、うん、帰りはもう終わったらもう8時何分で、そうですね、帰りの高速で9時前だったわけですよ。はいはいはい、でインターに入って、はい、ちょっと何か食べようと思ったらもう食堂も最後のお客さんで閉まるみたいな。そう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 、で食べ物もほぼないわけさ。そうだからみんなもういやさくれそうそう、なっちゃんなんかもうじゃがりこ買って俺たちに分けてくれたりしてからずっとボリボリ食べてた。俺チキンが1個安くの1個しかないけど、もう半分って半額だから買って食べたんだけど、はい、それでもお腹満たされそれからまた1時間何分の旅でもうみんなお腹もだんだん疲労困憊してるわけや、はいはい、そんな中みんな眠たいからって言って、もうそのなっちゃんが聞き返してからしりとりやってるんだけど、みんな眠たいやつとやりたいやつとの変な半々いてで運転手さんもやりましょうって言ったら、うん、うんうん、やらないってもうすごく変な感じだね、うん、でその中で鬼だったのがなんか分からんけど、うん、誕生日の話になってな。あ、そうですね、うん、あ、そうそうそう、うん、明日誕生日っていう人がいたんですよね。いたんですね、ディレクターが。大城正也っていうのがね。そうそうそう、おめでとうってなったら、うん、なっちゃんも6月と。そう、うん、さ後ろにいたスタッフも6月と、うん、でメイクさんも6月、うん、でその助手の女の子も6月と、はい、でじゃあ俺だけじゃんみたいになってたんだけど、はい、帰りの帰り行きはそうの話で終わったんだけど、帰りになったら、はい、実は運転手は今日誕生日って、もうしかも、もうほらあの何ロケ車の中で、はい、俺一人6月じゃないわけさ。あ、全員あと6月。6月だから、俺ちょっと鬼と思って、うん、だから俺も6月にした、その時。誕生日。俺も多分お母が出し忘れてから、たぶん6月だったはずって思ったけど、あんなにまでなんか、綺麗に、運転手さんもなんか、途中で言おうとしたんだけど、なかなか入ってこれなかったんだから、うんうん、仕事の話もしないから、うん、あんなだなとかやりながらだけど。うん、明日から誕生日おめでとうとかなんとか言ってたら、言っててなっちゃんに何か買ってとかってこのディレクターさんが言ってて、うん、そうそう、飯入れ買ってとか、ね、飯入れあーって盛り上がってて、おうおう、でも帰りの帰りに ね俺今日なんだおめでとう、すごいなと思って、すごいこんなこと、なかなか私6月生まれの人が周りにあんまりいないんですよ、うんうんうん、なのにこのロケ車の中に9割6月っていうこの奇跡な偶然ある、うん、なんかちょっと鬼だなと思って、ちょっと俺はその肩身が狭かったっ、まあ、一番デブだったけど。ルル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 全員6だから。ルカっていうね、なんか素敵なねハッピーな鬼でしたね。すごい。はい。なんか引き寄せられたんでしょうね。引き寄せられたんでしょうね。だからもうお腹も空い、でも帰りのお腹空いたっていうのもねみんなで体験してね。そう。素敵な、ね、素敵な旅でございました。はい、鬼ですね。鬼ですね。じゃあもう一個いいですか？どうぞ。ですね、私最近お店に立ってまして、うん、お酒とおばんざい中村っていうね、はいはいはい、今境町にお店を出してるんですよ。そうです、はいはいはい、で私が作ってるわけでもないんですけど、うん、店長は別でいるんですけどね。で、最近から立ってるんですけど、はいはい、でそれをちょっと SNS でつぶやいたんですよ、はいはい、見ました見ました。そうそうそう、そしたら、うん、県外の方から、うん、僕2から6まで沖縄に来ますみたいな、いますかってあったから、はい、あ、2だけはいますって、3、4、5休みですみたいな、してその日ちょっと9時ぐらいにしか行けなかったんで、はいはいはい、行ったんですよ、うん、で返信はなかったんで、うん、そしたら入り口開けた瞬間、うん、
夏子さんみたいな感じで、うん、え、もしかしたら〇〇さんって言ったら、そうですみたいな感じで本当に来てくれてて、すごい、DM でしかダイレクトに顔がわからんから、はい、うん、で、初めましてっつって、おー、すごい、でも、いつもいつOK聞いてますって、え、デージ嬉しくない、ね、嬉しい嬉しい、え、待って、メッセージ送ってないのにっていい話をしたんですよ、うん、そしたら、夏子さんメッセージ送らなくても僕みたいに毎週元気をもらっている人たちいるんです、だからメッセージじゃないんですよ、メッセージが全てじゃないんですよって言ってました。マジ、はい、これは送らない人の正当な理由みたいな感じな、送るだけがどうじゃないぜじゃなくて、送ってくれたらもっと嬉しいぜ、でも嬉しいけど、でもやっぱり本当にもう毎週楽しみにしてくれてるってコーナーもね、ちゃんと、うん、名前も言わなくていいの、じゃあ、ありがとうございます、いいんですかね、丸丸さん、いや、じゃあ頭文字でもいいけど、うなぎ、うなぎさん、うなぎさん、うん、下は言わないけど、うなぎさん、うん、ありがとう、本当に嬉しかったです、銀シャリみたいですよ、うなぎさん、多分下の名前のぼりですね、いや、最高ですね、これもニックネームですから、ニックネームの、はい、あ、よかったよかった、はい、ニックネームじゃないとな、ニックネームです、うん、うなぎさん、ありがとうございます、うなぎのぼりさん、ありがとうございます、ありがとうございます、素晴らしい、だからもしかしたら今日もね、あ、今日が多分最終日ですかね、沖縄の、うん、いろいろ行ってるみたいで、チュラ海も行ってるったらね、もしかしたら僕らが行ってることもまたね、うん、こういうこと知ってるかもしれない、ね、うん、もうなんかうちなんちゅのあたりより、うん、デージうちなのこと知ってて、そういう方いるよね、詳しい方ね、すごいです、うん、ありがたいね、でもこの県外から来てくれて、いや、もう本当嬉しいです、うん、もうだから嬉しい鬼でした、うん、さあ嬉しい鬼いいね、こっちの方がおばんざいだよって言ったおばんざいおばんざいっていう、はい、本当もうね、いい結びでございました、はい、ありがとうございました、またね、ご来店お待ちしてます、あ、あとごめん、6月の6日9時からまた生配信 T シャツ、はい、やりますからね、そうですね、こちらも鬼でございますんで、ぜひ、はい、聞いてください、見てください、うん、お願いします、では1曲、はい、それでは1曲聴いてください、夏子で好き、
THJ の何 ROK THJ の It's OK70歳の皆さん聞いてますか TSJ の It's OK It's OK はいムル It's OK はいお別れの時間ですね、はい、メールアドレスからなっちゃんお願いします。はい3つのコーナーあります。1つ目、夏子の1つ貸しね家のお題お待ちしてます。2つ目、クイズのコーナーですね。何でもいいです。謎謎でも常識問題でも OK です。そして3つ目、 Only のコーナー、皆さんの嬉しいように怒りの鬼なのなど送ってくださいメールアドレスがtsj@rokinawa.co.jp tsj@rokinawa.co.jp です。なのなのでもあとね夏子の部屋もね、そうですね、やるんでね、みんなさお悩みあればもうなっちゃんに相談したいことなのなのあればなのなのこれなっちゃんにですよ、お願いしますね。僕らはもう基本的に入らないようにしますんで。あ、本当ですか。女性から見たらとかやっぱあるじゃないですか。あると思います、うん、ぜひね送ってください。はいはい、ね、あとのお知らせとかありますか。大丈夫ですか。もう一回だけね、6月6日、はい、TSJ の生配信、はい、9時からありますのでね、はい、ぜひ皆さんそうそうチャンネル登録もよろしく。 あとのステッカーもね出ましたよね。そうだそうだそうだ、ぜひね、事務所の経費のためによろしくお願いします。応援よろしくお願いします、はいはい、で6日ごめんなさい、僕も8時から別でユニオンさんとの出るんですけど、はい、僕の見てその後 TSJ 見てくださいそうですね、はいはい、時間いっぱいでございます。はい、はい、というわけで次回、はい、お相手は津和慎一と夏子とオディでした。それでは皆さん、また来週。来週も絶対聞いてね。オッティの独り言ドゥチムニー、うちな早口言葉、糸数いておかず糸届かず糸数いておかず糸届かず糸数いておかず糸届かず皆さんも言えるかやってみてくださいねむずむず